これですね、価格勝負になっちゃいけないっていつも言ってるじゃないですか、はいはいはい、ね、いつも価格勝負になるんですよ、企業とか、そう、何か売るときって、うん、でも高いものでも安く見せることって可能なんですよ。意味わかりますか、はいはいはい、高いもの安く見せる、どういうことか、うん、これがアンカリングスキルとか言われるやつですね。よくホームページ制作してる方はアンカーとか言われるからわかると思うんですけど、あ、はいはいはい、そう、これ例えばさ、コーヒー一杯いくらですか、あなた今、まあ、大体あなたの中で100円ぐらい、100円ぐらいだよね、うん、あなた100どんぐらいですか。まあまあまあそんな感じだよね、うん、そう、人々の中にアンカーみたいのがあるわけですよ、うん、コーヒーのね、はい、でタバコで言えば、でもこれってアンカーって違うんですよ、うん、タバコで言えば、例えばアメリカ人からすると、うん、日本でタバコ買う、え、めちゃめちゃ安いじゃん、うん、なんでかって500円ぐらいなの今、いくらぐらいのタバコって、多分お前吸うでしょ、もうやめたもん、あ、もうやめた、俺も吸わないからよくわかんない、まあ500円ぐらいだと思うんだよ、はい、ね、でもアメリカとかってめちゃめちゃ高いのよ、12ドルとか高い銘柄で言うと20ドルとかもあるのよ、高っ、そうそうそう、そうすると日本に来ると、あ、安いって言って、うん、こういう時もアンカー違うよね、うん、でアンカーっていうのは操作ができるんですよ、例えばガソリンとかも、はいはいはい、じゃあ例えば80円の時代ありましたよね、80円台の時ね、うん、今だといくらか分かんないけど、例えば140円だとするよね、うん、やっぱ150円だとしよう、はい、ね、150円、80円から150円めちゃめちゃ高いよね、うん、そうするとじゃあ今130円だったとしたら安く感じない、安く感じる、でもおかしいよね、これ確かに80円の時高かったもあったもんな、そうそう、安かったのに130円でも、そう、確かに安く感じるわけですよ、うん、こういうふうにアンカーの基準を操作すればいいだけなんですよ、はいはい、うん、この基準操作っていうのは以前 の, あの動画でも言ってますけども、うん、例えばコロコロのね、美顔器 の, あの会社に俺コンサル入った時に、はいはい、あのこの美顔器はすごいいいんです、でも 今の時美顔器ってどこにも売ってるじゃないですか、うん、ドンキーとかに行けばね、2000円とか3000円で売ってるんで、はいはいはい、そこ1万円台でも 5桁ぐらいするんですよ、1万円だ2万円ぐらいするんですよね、はいはい、だからそれをさ、なんかいくらうちの商品はいいって言ってもみんな2000円に行く人は2000円に行くし、そうだね、そう、そうやってアンカーの設定間違えてるね、うん、ね、でそれをじゃあ自宅その美容機器としての業界ではなくて、それなんて言うんだっけ、はい、マーケットを変えるスイッチだよね、マーケットスイッチといって自宅エステ業界と比較しなさいよ、うん、っていう風に、はいはい、まあ、でホームエステとか、うん、そういうようなキャッチコピーとかで全部あのパッケージとかも変えてやっていくっていうような、はいはいはい、そういうアンカーをちょっと操作するっていうのはめちゃめちゃ重要なんだね、はい、でこれ営業でも、うん、経営でもいつでも一緒で、はいはい、本当にいつでも一緒なんですよ、うん、でこのアンカースイッチができてないからずっと価格勝負になる、うん、同じ業界で同じように死んでいっちゃう。竹花公式で本チャンネル、インスタ、TikTok でも毎日豆知識配信。